俺は小倉太一、32歳の独身男性だ。現在は自分で会社を立ち上げ、生計を立てている。おかげさまで経営も順調だし、愛する恋人とも楽しい日々を過ごしている。今でこそ充実した毎日を送る俺だったが、実は学生時代にはどん底を味わっていた。俺は中学校時代スポーツが苦手で、話し下手だったこともあり、クラスでからかいの対象となってしまっていた。担任の先生に相談しても、気にしすぎ、と取り合ってもらえず、いつしか俺は教室に居場所を失っていた。次第にクラスメートたちのいじりがエスカレートしたのもあり、中学2年生の時には完全な不登校となってしまったのである。当時は自分に強いコンプレックスを抱いていたし、将来に対する不安も常につきまとっていた。学校側は高校進学を勧めてくれたが、不登校期間が2年近くあるというのに、いきなり高校に通えるようになるとは思えない。俺は高校には進学しないことに決め、最終学歴は中卒となった。両親はこんな俺に理解を示してくれたが、だからといってずっとフラフラしているわけにもいかない。俺は何とかして自分なりに生きようと思い、パソコンでできる仕事を探して在宅で働くことにした。他に何の取り柄もない俺だが、唯一パソコンのスキルだけは自信があったのである。結果的に、俺はサイト作成などの仕事を数多く引き受け、気がつけばかなりの金額を稼げるようになっていた。28歳の頃には、貯金もだいぶ溜まっていたので、これを機に何か始めてみようと思い立った俺は、起業に興味を持ち、勉強のためにとあるセミナーに参加することにした。この決断は、結果的に大正解だった。俺はそこで起業に役立つ講演を聞けたし、人生初の恋人である穂波とも、そのセミナーを通して出会ったのである。セミナーの最後には、参加者同士で交流するために、ちょっとした飲食付きのパーティーが設けられていた。そこで偶然同じテーブルに居合わせた穂波に、俺はたちまち視線を奪われた。うわぁ、かわいい人だな。クリンとした大きな瞳で、彼女はとても愛くるしい容姿をしていた。髪型は肩まで伸びたサラサラのボブで、彼女の可愛らしさをより一層引き立てている。こんな美人に、俺なんかが相手にされるわけないと、最初は諦めモードだったが、意外なことに、穂波の方から俺に話しかけてくれたのである。今日の講演、すごく良かったですね。私は介護士をしているんですけど、とてもいい刺激になりました。彼女の人懐っこい笑顔を前に、たちまち俺の緊張も消え去った。穂波には、人の心を和らげる不思議な魅力が備わっていたのである。はい。実は俺も起業しようかと思っていて、今日はここに来ていろいろと勉強になったし、本当に良かったです。起業するんですか？もしよかったらお話を聞かせてください。こんな風に、俺たちは初対面の時からお互いに会話が楽しく弾み、気がつけば連絡先を交換していた。まさか恋愛経験皆無の俺が、会ったばかりの女性と連絡先を交換するなんて思ってもみなかった。突然の展開にあっけに取られつつも、せっかくのチャンスを生かしたいと思い、俺は勇気を出して穂波を食事に誘ってみた。ダメ元の誘いだったが、奇跡的に穂波が応じてくれたので、今度は人生初のデートをすることとなった。これをきっかけに、俺は穂波と定期的に出かけるようになり、出会って1ヶ月後には正式に交際をスタートさせた。29歳の時に会社を立ち上げたのだが、その時も本当は不安でいっぱいだった。だが、そんな時も穂波が、太一なら大丈夫と笑顔で元気づけてくれたからこそ、俺はここまでやってこられたのである。いつもどんな時も俺を支え、見守ってくれた彼女には感謝しかない。起業して3年目、会社が軌道に乗った今、俺は穂波へのプロポーズを決意し、交際4年目の記念日に彼女をイタリアンレストランに招待した。レストランは夜景が売りの人気店で、ロマンチックな雰囲気に包まれている。穂波も、素敵なお店と気に入ってくれたようだ。美味しいコース料理に舌包みを打ちながら食事を楽しむ俺たちだったが、俺はデザートが運ばれる前に、
思い切ってほなみに指輪が入った箱を見せた。案の定、彼女はびっくりして、黒く大きな瞳を大きく見開き、ベルベットの箱を凝視している。ドキドキする胸の鼓動を感じながら、俺は大きく深呼吸して口を開いた。ほなみ、俺がここまでやってこられたのも、君がいたからなんだ。これから先、君のいない人生は考えられない。俺と結婚してくれ。君を幸せにしてみせるから。そして俺は、箱からダイヤモンドの指輪を取り出して、ゆっくりとほなみの左手の薬指に近づけていく。ほなみは瞳を涙で潤ませながら、嬉しい。と簡単の声を漏らしていた。と、ここまでは思い描いていた通りの理想的なプロポーズだったわけだが、予想外のアクシデントに見舞われてしまった。肝心の指輪サイズが大きすぎたらしく、ほなみの指にはブカブカだったのである。あら、私にはちょっと大きいみたい。本当だ。ぴったりかと思ったのに。俺の恋愛経験が乏しいばかりに、一世一代のプロポーズが思ったようにうまくいかなくて、恥ずかしさのあまりつい顔をあからめた。だが、ほなみはそんな俺を責めることなく、笑顔で優しくフォローしてくれた。でも私、このデザインはすごく好きだわ。せっかくだからお店でサイズを調整してもらいましょうよ。そこで私もあなたの婚約指輪を買いたいし。ほなみ、ありがとう。100点満点とは言えないが、なんとかプロポーズは無事に終わったのだった。無事に婚約を経て結婚式の話し合いをする最中、ほなみがこんな提案をしてきた。私の親友にも太一のことを紹介させてほしいの。その子とは同じ福祉施設で働いてるんだけど、結婚式では中座のエスコートを頼むつもりよ。中座とは、結婚式の披露宴で、新郎新婦がお色直しのために一度席を外す場面を指す。そのエスコート役を引き受けてくれる親友とあれば、俺もぜひお目にかかりたい。二つ返事で俺はこの提案を聞き入れ、早速、次の週末に3人で集まることとなった。顔合わせの場所は、くつろいだ雰囲気の居酒屋で、俺たちの他にも何組かのお客さんたちが楽しそうに飲んでいる。ほなみは笑顔で俺のことを親友に紹介してくれた。こちらが婚約者の太一よ。太一さんはじめまして。ほなみと同じ福祉施設で働くいぶきです。この度はご結婚おめでとうございます。ありがとうございます。いぶきさんの丁寧な物腰と美貌に圧倒され、俺はついしどろもどろになっていた。いぶきさんはほなみとはタイプの違う美人で、爽やかなショートカットと切れ長の瞳が目を引くクールな印象の女性だった。俺といぶきさんは初対面同士だが、ほなみが盛り上げ上手なこともあって、食事会は楽しく和やかなムードで進行していった。いぶきさんと話しているうちに、俺もまた、ほなみが彼女を慕う理由がよくわかった。いぶきさんはとても礼儀正しくて、真面目で誠実な人柄が言葉の端々からも伝わってくる。ちなみにいぶきさんは、国立大学の福祉学部を首席で卒業しているとのことで、施設内でも、後の介護士長候補として期待されているらしい。教養だけでなく、テキパキとした仕事ぶりや真摯な勤務態度が上層部の評価につながったとのことだった。介護士長候補だなんて、いぶきさんすごいですね。いえいえ、そういえば太一さんは、大学で経営のお勉強をされてきたんですか？どうやらいぶきさんは、俺が会社を経営していると聞き、大卒だと思っているようだ。俺は早めに誤解を解いておこうと思い、真実を打ち明けた。ああ、実は俺、最終学歴が中卒なんですよ。え？中卒？どうしてですか？想像以上にいぶきさんは驚いた様子で、こちらが逆にびっくりするような大きな声を出した。いぶきさんの横に座っていたほなみも、いつもとは違う様子の彼女に戸惑っている様子だった。冷静沈着ないぶきさんが、まさかこんなに中卒というワードに食いついてくるとは思わなかったのだろう。そうですね。当時、俺は学校で浮いてしまっていたんですよ。それで気がつけば不登校となり、そのまま中卒で社会に出たというわけです。俺が不登校の過去をカミングアウトした途端、急にいぶきさんは無口になってしまった。自然とテーブルには、先ほどとの楽しいムードとは打って変わり、どこか重苦しい雰囲気が漂い始めていた。手持ち無沙汰になったいぶきさんは、その代わりとでも言うようにお酒をハイペースで開けるようになり、
気がつけば顔が真っ赤になっていた。いぶき、大丈夫？ちょっと飲みすぎなんじゃない？顔が真っ赤だけど。大丈夫？それは私のセリフでしょ？荒々しく切り出したいぶきさんを見て、俺とほなみは思わず目を見合わせた。いぶきさんは一体どうしてしまったのだろう。だが彼女は、俺たちの戸惑いには目もくれずそのまま言葉を続けた。ほなみ、こんなこと言いたくないけど、私あなたは太一さんと結婚しない方がいいと思うわ。いぶき、なんてこと言うのよ。いぶきさんの言葉に俺は思わず絶句した。だって太一さんは中卒という立場で自営業をしてるんでしょ？私、とてもじゃないけど自営ってそんなに甘い世界じゃないと思うわ。専門的な知識がないと難しいんじゃないかしら。それに中学校にさえきちんと通っていなかったんだから、経営だって最後までやり通せないんじゃない？いぶき、その言い方はいくらなんでもあんまりよ。いぶきさんの歯に気抜きせぬ物言いに、ほなみは体をブルブル震わせていた。俺自身もいぶきさんの言葉に深い衝撃を受けると同時に、彼女のように優秀な女性からしたらそう思われて当然かもしれないと思った。深く沈んだ気持ちでうつむいていると、急に背後から声をかけられた。あら、太一さんじゃないの。それにほなみさんといぶきさんも一緒なのね。声の主は、俺とほなみの共通の知人である介護士の山根さんだった。ちなみに山根さんは、ほなみといぶきさんが勤務する福祉施設にて介護士長を務めている55歳の大ベテランだ。あ、山根さん、いつもお世話になっております。山根さんもこのお店にいらしてたんですね。ええ、友人と来てるのよ。お手洗いに行ってきたんだけど、太一さんたちによく似た人がいるわと思って近づいてみたら、やっぱり太一さんだったわ。親しげに話す俺と山根さんを見て、いぶきさんはびっくりしていた。まさか上司である山根さんが俺と顔見知りだとは思っていなかったのだろう。失礼ですが介護士長、太一さんとはどのようなご関係なんですか？ああ、実はね、私の息子が太一さんにとてもお世話になっているのよ。え？どういうことですか？あら？いぶきさん知らないの？太一さんは自立支援の会社を経営していらっしゃるのよ。とても丁寧にサポートしてくれるから、多くの利用者さんと一緒にうちの息子も元気に通ってるわ。そう、実は俺は社会復帰と自立支援のサポートをメインに会社経営を行っていたのである。俺と山根さんの意外なつながりを知り、いぶきさんはさらなる衝撃を受けたようだった。そんないぶきさんの心境もつゆ知らず、山根さんは持ち前の朗らかさで、そのまま笑顔で話を続けた。うちの息子も大学を中退してからは、ずっと家に引きこもっていたのよ。そこでどうしようか悩んでいたら、ほなみさんから太一さんが運営している会社を紹介してもらったの。太一さん自身学生時代はいろいろと苦労されたから、息子をはじめとした利用者さんたちにとても親身に寄り添ってくれるのよ。息子も太一さんに出会って、俺も太一さんみたいなかっこいい大人になりたいって、今はそれを励みに頑張っているの。本当にありがたいことだわ。山根さんの言葉を無言で聞くいぶきさんだったが、山根さんが話し終えると急に口を開いた。私、飲みすぎてしまったみたいです。今日はもう帰りますね。そう言って席を立ついぶきさんを見て、俺たちの間にあったやりとりを知らない山根さんは、どうしたのかしらねと不思議そうな顔をしていた。俺とほなみもまた、複雑な心境のままいぶきさんの後ろ姿を見送った。こうして山根さんと別れ居酒屋を出ると、帰り道の道中、ほなみは俺に心底申し訳なさそうに何度も頭を下げた。太一ごめんなさい。私のせいで嫌な思いをさせてしまって。まさかいぶきがあなたにあんなことを言うなんて。いいんだよ、気にしないで。それにほなみは何も悪くないから。たとえ誰が何と言おうと、私は太一のことが好きよ。山根介護士長が言ったみたいに、あなたは思いやりあふれるとても優しい人だもの。社会復帰のセミナーであなたに会った時も、自分みたいな人を支えたいって話してくれたあなたはとても眩しかった。私はあなたのそんなところが大好きなの。ほなみの言葉を聞くと、それだけで胸がいっぱいになって、俺は彼女と結婚できることを改めて本当に幸せなことだと思った。俺との結婚が原因で、親友のいぶきさんとの間に確執ができてしまったことは残念だが、それも仕方ないだろう。
そう自分に言い聞かせる俺だったが、後日思いがけない奇跡が起きた。なんと伊吹さん自ら先日のことを謝罪したいと、俺に直接連絡をくれたのである。正直、どんな表情をして彼女に会えばいいのかわからなかったが、待ち合わせ場所の喫茶店で、伊吹さんはうやうやしい態度で俺を出迎えてくれた。太一さん、先日は失礼な発言をしてしまい、誠にすみませんでした。そう言って伊吹さんは深々と俺に頭を下げた。居酒屋では否定的な態度で俺に接してきた伊吹さんだが、一体彼女に何があったのだろう。いえいえ、伊吹さん、お願いですからそんなにかしこまらないでください。俺としてもあなたを責めるつもりはありませんから。いいえ、先日の発言は社会人としてだけでなく、自分の職業柄許せないものだったと深く反省しております。そして伊吹さんは、俺に素直な胸の内を打ち明けてくれた。実は私も、高校時代に太一さんのように学校に行くのが辛い時期があったんです。私は融通の利かない部分があって、そんな部分が、いいこぶってると女子生徒たちに目をつけられて、嫌がらせのターゲットとなっていたんです。でも、父が非常に厳しい人で、絶対に学校を休むことだけは許してくれませんでした。当時は、それがすごく苦しかったけれど、父にそういった教育を受けるうちに、私自身も逃げてはいけないと自分に言い聞かせて、それが正しいことだと思い込むようになっていたんです。あと、父が教育至上主義者だったこともあり、勉強でトップを取ることだけを目標に、今まで自分を追い込みながらここまで生きてきました。そう語る伊吹さんは、辛い過去がフラッシュバックしたためか、いつになく暗い表情を浮かべていた。彼女の言葉を俺は黙って聞き、不憫に思いながら相槌を打った。俺と違い、非難することが叶わなかった彼女は、今までどれだけ辛い思いを重ねてきたことだろう。私は自分を追い込み続けるうちに、いつしか他人にもそれを強要してしまう心の狭い人間になってしまったようです。だから太一さんにもあんなひどいことを言ってしまいましたが、山根さんの言葉を聞いて、自分が間違っていたと思いました。私たち介護士は人に寄り添わなくてはいけないのに、私は自分の考えを人に押し付けてしまっていました。本当は私も、あの時父に辛い現状を認めてほしかったのに、自分もまた父と同じことをしようとしていました。太一さん、山根さんが言ったように、過去の挫折を乗り越えて人に寄り添える、あなたは本当に素晴らしい人です。親友のほなみがあなたを選んで、本当に良かったです。その時、俺は初めて伊吹さんが本当の意味で自分の覚悟を乗り越えられたのだと感じていた。そのくらい、その時の彼女の瞳は明るく澄み切っていたのである。俺の方こそ、そんな風に言っていただけて光栄です。ぜひ結婚式にも出席していただけたら嬉しいです。ほなみも、あなたに中座をエスコートしてもらえたら、とても心強いでしょうから。太一さん、ありがとうございます。こうして伊吹さんと和解し、結婚式も予定通り伊吹さんに中座のエスコートを担当してもらい、式は大成功に終わった。今でも結婚式の写真には、笑顔で会場を歩く、ほなみと伊吹さんの仲睦まじい姿が残っている。結婚式を終えた後も、俺とほなみは共に伊吹さんと交流を続けている。話によると、伊吹さんは最近、ピアヘルパーというカウンセリングの資格勉強を行っているとのことだった。ピアヘルパーとは、カウンセラー協会が認定する民間の資格である。この資格を取得すれば、病院を含めた福祉の現場で、人と関わるために必要な基本的な知識を持っていると証明できるという。福祉施設に勤務する伊吹さんには、まさにぴったりな資格と言えよう。ピアヘルパーを勉強して、仕事に活かしたいと思ったんです。要介護者さんと関わる上でも参考になることがたくさんありますし、それに太一さんみたいに誰かを救えたら素敵だなと思って。そう言って伊吹さんはすがすがしい笑顔を見せてくれた。このように、人はその気になれば何度だって生まれ変わる。一度は人生に失望し、人間関係を拒んだ俺が、人の温かさを通し、幸福な日々を送っているように。いかがでしたでしょうか。チャンネル登録、グッドボタンを押していただくことで、制作活動の励みになります。それではまた。
次の動画でお会いしましょう。